どうもこんにちは、こんばんは、青いゲームです。ということでドラゴンクエスト5実況プレイ続きやっていきたいなと思います。でですね、前回まあ水のリングをゲットしまして、ね、持ってるよね、水のリングね、これだよね。で、このまま戻ったらいいのかな。さあ行きましょう。で、炎のリングはいかもう渡したんだっけな。さあ戻ってきて、でこっち行って、ルドマンさんとこ行けばいいのかな。あ、ワンワンだ、ワンワン、バンバン。さあ行きましょう。作業みたいにやるなよって。さあルドマンさんのお屋敷です。あれ、いない、あ、いた。さあ青さん、なんと水のリングを手に入れたと思うんですか。持ってきましたよ、ついに。よくやった、青さんことフローラの夫にふさわしい男じゃ。約束通りフロ…いや違うんだ、戦略結婚じゃないんだけども、いや天空の盾が欲しいっていうのもあって、いや実はもう結婚式の準備を始めとったので、わっはっはっは。そうそう、水のリングも預かっておかなくては。ルドマンは青さんから水のリングを受け取った。二つのリングを結婚式の時に神父様から手渡させれるからな。ほい、お前も青さんが相手なら文句はないだろう。え、どうなの。え、お父様、てんてんてん、そちらの女性は。え、私はビアンカ、青さんとのただの幼なじみで。さてとも、用も済んだことだし、私はこの辺で。この反応は何なの。お待ちください、青さんを好きなのでは。はっきり言う。あれこのビアンカちゃん、フローラちゃん、結構はっきり言うタイプだね。それに青さんもビアンカさんのこと、てんてんてん、そのことを気づかず私と結婚して青さんが後悔することになっては。あれ、フローラちゃんもやっぱちょっとその気はあるんだ。あの幼馴染の子はいいんだ。あのね、フローラさん、そんなことは、てんてんてん、まあ落ち着きなさい、フローラ。今夜一晩青さんによく考えてもらって、フローラかビアンカか選んでもらうのだ。今夜宿屋の部屋を用意するから、青さんはそこに泊まりなさい。ビアンカさんは私の別荘に泊まるといい。いいかね、分かったね。これどっちか選ぶってこと？本当に結婚すんの？その夜、宿屋に泊まった青さんは夜中にふと目が覚めた。どっちかと、いや天空の盾が、いや天空の盾が欲しいだけなんだが。しかも、あ、フローラちゃんもいいの？ちょ待って、なんか歩けるようになった。いや話は聞きましたよ、大変なことになりましたな。私は二人とも選びたいところ、もうみんな知ってるんかい。これガチで選ぶの？これフローラ姉ちゃん優しいね。いや優しい、いい子だったよ。悩むのも無理ねえな、結婚っていや一緒の問題だからなって、みんな知ってんの？二択の話をどちらかが選ぶっていう、なんかこう見せ物みたいになってんだけど。さあこれはなんだ、どっかに行けってことか。みんないる。青さんね、町中あなたの噂で持ちきりよう。いやそうなんだろうけど、うん、悩むな。ビアンカさんちょっと気が強そうだけど明るくてやかましいわ。 お前にビアンカの何を知ってるか。あ、ごめんなさい、ちょっと取り乱してしまいました、すいません。フローさん素直で優しくていい奥さんにありそう。まあわかる、なんかこうお姫様みたいな感じなんだけど、なんかちょっと芯が強いところも魅力よね。一緒の問題が教会で祈りでもしてから決めた方がいいぜって、これ何なんだろう。一応決めるんだけど、その後にまあ展開としてはもうみたいな感じで、ちょっと待って、ちょっと別荘に行ってみよう。別荘だから、別荘に行けたとどうだろう、言われなかったっけ。さ、別荘にビアンカがいるのか。ビアンカちゃん、いた。あら青さん、なんだか大変なことになっちゃったね。でも悩むことはないわ、フローラさんと結婚した方がいいに決まってるじゃない。私のことなら心配しないで、今までだって一人でやってきたもん。もうやだ、もうなんかもうこう、もう素直に、いやいや、もうそんなこと言われたらもう胸が痛くなるわ。もうさあ青さんは、なんか私のことはいいの、あなたは夢を追って、だから別れましょうみたいな、別れられねえわみたいな。さあ青さんは疲れてるんだからもう眠った方がいいよ。おい、ちょっとなんだよこれ、なんなんだよこの展開。私はもう少しここで夜風に当たってるわ。もうな、やめて、ちょっと顔見せて。
いやメスの顔になっとるわちょっともうこれ何これ、ちょっとどっちを、でもえフローラ選ばないと天空の盾もらえないんだよね。でもそういうことだよね。ちょっと乙女の顔になってたよ。ワンワン、クンクン。ちょっとフローラちゃんとこ行く。どうしたい、どうす、これなんかいる、どっちだ、あ寝てんのか、うつらうつら、誰だろう、お母さん、これあれか、奥さんか。ちょっとフローラちゃんとこ行ってみよう。え、でもこれフローラと結婚しないと天空の盾もらえんの。あ寝てる、スースー寝てる、よく眠ってるようだ。起きて起きてまずいな、ちょっと、あいた。しかし本当に2つのリンゴを手に入れるとは大した男だ。私は君が気に入ったよ。たとえ娘を選ばなくても結婚式は私に任せなさい。選ばなくていいの、君の友人の招待状も書かせてもらうからね。ラインハットのヘンリー王子とマリアさんだったね。さて私も寝るとしよう。ちょ待った、結婚どちらを選んでもって一応言ってくれてる。たとえ私を選ばなくてもいいの、そんな父親としていいので、これはどうしたの、このまま戻ればいいの。もうとんでもねえドエレアイベントがいやもうそ、え結婚しないと盾手に入れられないわけではないってこと、まあ、そっか、そんなねえ、そっか選ばなかったらってからってなんか To be continued みたいにはならないよねそれはそう。さあ幼馴染か、まあいい響きだよね。でもこう言ったけど、やっぱこう姫様なんだけど真の強さがこうあるっていうの、またこうね、ああ大丈夫、何もない。これ戻ればいいのかな、これ戻ればいいのかな、これ悩む、何な、このなんかこう前夜、結婚前夜みたいな感じなのこれこうマリッチブルー的なのこう男のマリッチブルーってあるの、あんのかな、どうしたいのこれ、これ終わりかい、これで終わりかい、これ寝ればいいのかな、いやもう休むかね、はい休みます。なんかヘンリーとマリアさんも来るのかい、結婚式には。これガチで結婚すんの、結婚式があるの。そして次の朝ルドマンの屋敷に呼び出された。おはようございます青さん様、皆さんお待ちかねです、どさあどうぞこちらへ。ただね、いや、さて、青さんとフローラ、どちらを結婚したかよく考えたかね。いや、考えたっていうか、これガチで選ぶのこれ。はい。両方と結婚するわけにいかんからな。おやじ、おやじ、自分の娘を天秤にかけるなよ。ちょっと。では、約束通り結婚相手を選んでもらおう。本当に好きな方にプロポーズするのだ。え、ちょ待って、ちょっと待って。これ、一回ぐらい話できんのかな、一回ぐらい話できんのかな、それ私を選んでくださるのね。ちょっと待って。ちょっと待ってね。ちょっと待ってね。あ、フローラちゃん、もう好きなのか。僕のこと好きなの。さあ、アマーさんは、こんなところでいい、うん、こんな私でいいの、フローラさんみたいに女らしくないのに。ちょっと待って。やっぱりフローラさん、ちょっと待って。何なのこの、もうちょっと待って。ちょっと考えよう。やばい。逃げ出せない。やばい、逃げ出せない、外に出れるかなとちょっと考えてみよう、見たんだが、何かしらのどちらも選ばないというちょっと選択肢はないのかなと思ったんだが、このおばちゃんも出てくれないし、どこにも逃げ出すことはできない。かれこれこんなことを10分ぐらいやっているんだがえ、どっちを選ぶの本当、いや待った、フローラ結婚のために、天空の盾のため、はい、ということで決めよう。やっぱね、やっぱりね、こう幼馴染っていうのと響きもありますよ、やっぱりこういうの、そういうのって。あと桃がでかいかな、桃がでかいっていうか、もうやっぱビアンカのリボンっていうアイテムがね、やっぱりね、それでこうなんつうの、こう気づいたっていうエピソードもあったりで、申し訳ないですがね、まあどうなるか分かんないもんね。やっぱりそうかで終わるかもしれないしね。こんな私でいいの、
フローラさんみたいに結婚する RPG ってあったっけ。いや、はよしろよ。いや俺衝撃なんだよ。ちょっとこんなあった、結婚する RPG。 あ、もうないよね。はい、私が女らしくないっていうの。あら、何よ。でもそれでも私選んでくれるのね、ありがとう青さん。旅ができるね。うん、やっぱりね、うん、やっぱこう最初の時のあの城のほらパパンがいた時のあの冒険がやっぱりちょっとこうやっぱ強いよね。ちょっとね、思い出の量、思い出のこうっていうのがやっぱちょっとね、うん、これ結婚するって言ってもあれでしょ、結婚式を挙げるわけじゃないでしょ。やはり私が思った通りの若者だな。では早速式の準備だ。花嫁の支度は私の別荘で整えさせよう。待ってください、私もお手伝いします。なんていい子なんだ。さて、いよ結婚式だな。実は山奥の温泉村があって、ああ知ってる知ってる、ほら穴に腕のいい道具、あの壺がの出てきたあれか、花嫁にかぶせるシルクのベールを、ああこれあれだ、ほらなんかあるんでしょ、これでなんかあるんだよ。死なないよね青さん。わざわざ取ってこいって何、どういうこと。選んだのに式の準備までしてもらっていいのかって。いいだろう、私は君が気に入ったのだよ。フローラのことなら気にせんでいい、またいい相手が見つかるさ。え、もしかしてこの鉄拳の平橋みたいな髪の毛してるこの方、めちゃめちゃ本当にいい人なんじゃないの。まあいい人なんだろうけど、あーなんかちょっと怖くなってきたな。いやマリッチブルーの話じゃないけど、これ取りに行ってるな、わざわざ取りに行くのになんかない、ワンワンわざわざ取りに行くってあれなんだろう。セーブさせてくんね、シルクのベールを。いやーなんかちょっと怪しくないですか。死亡フラグじゃないこれ待って、いる、パーティー青さんしかいない、敵が出ない、作戦並び替え、青さんね、青さん、モモ、ブラウン、ピエール、オッケーオッケー、大丈夫。敵は、あれ敵が出ない、あ出た、よかった。なんか若干死亡フラグのような気がするんだけど、気のせいかな。本当にあんのこれ、結婚する RPG って。あっ、サブタイトル、そういえば天空の花嫁だ、花嫁だ、そっかこれサブタイトル、そっかドラクエはそっかサブタイトル導かれし者たちとかあったもんね。あ、花嫁だ、これ結婚すんじゃね、結婚すんじゃ、もう選んだろお前ってそうだ、天空の花嫁だったよね。あれ違った、ごめんちょっとごめん、ガシャガシャ言うけどごめん。あれパッケージなんて書いてある、天空の花嫁って書いてあるわ。あ、花嫁だこれ、花、ちょっと聞いて、あのサブタイトル花嫁って書いてあるの忘れてたわ私、今の今まで私忘れてたのこれか、シルクのベールは注文通り、あ、いいのができたよ、だって持って行ってくれ、シルクのベールを受け取った。あ、死亡フラグじゃねえな、これ壺ってまたいいのかな、壺またよし、あ、いねあいつ壺の妖精だったんかな、いなくなっちったいや、あいつの住処を壊してしまったから、あれ壺くんがいなくなって、ちょっとおちょ、おとパパン、あ、いやあ、ここちょっとね、ちょっと話をちょっとこれいいのかな、知らない、知ってんのかな、なんか、あ、知らない、ダンカンさん、いやパパ、あのお話があのビアンカどうしたんだい、結婚式の準備中、そっかそっか、ビアンカ嫁にもらってくれるのか、早いだろう、展開早いだろう、やっぱそっか、体が悪いからそういうことか、いや、じゃあダンカン、あ、パパ行ってくるよ呼び方よくいい人だった、お前に、君にまだパパなんて呼ばれる筋合いはないというような子はよくあるじゃないですか、そえ、どうすんだこれ、戻るかな、戻ればいいだけなんだよね、
戻ればルーラで戻ろうか。ルーラで戻って、これ本当なの？よし、今回この動画これで終わるか。中途半端だな。中途半端でね。さあ持ってきたけど、いやなんかこれ本当に結婚するのかこれ。結婚する RPG ってあったっけな。あれないけどな。あれどこだ、別荘か、別荘に行けっつってんのか。まさかの天空の盾を取るのが結婚式になりね、まさかビアンカシルクの上受け取って くださったのですね。ちょうど花嫁の着替えが終わったところですわ。ビアンカさんの持ち物のお預かりしてますので、その袋に入れておきますね。いやなんか袋に入れときますねって何。いやまだなんかちょっと安心してないな。なんかちょっとありそうな気がする。さあ青さんさん、そのシルクのベールを花嫁頭に。はい、あなんかちょっと素敵よねビアンカ。なんかかわいい、もうかわいい。やっぱさ、なんつうの、こうなんかこうなんつうの、幼なじみと結婚ってまあないじゃん。いやあると思うんだけど、まあないじゃん。まあないじゃん。あるとは思うけど普通ないじゃん。青さんありがとう。さあ私の共感もやっぱね、グッときたのがやっぱね、絶対生きてると思ったって言っててくれたことがやっぱでかいよね。いやフローラちゃんもまあこの最初の頃に船でとかあるんだけど、やっぱ思い出とかやっぱもも、がでかいかな、ちょっとやっぱ。私を教会まで連れてって行こう。来た来た来た、大丈夫、来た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 、お願いね。もうなんだよね、いいんだよね。青さんなんかアラジンみたいな格好してんだけど。いいのこれ。あれだ、もうちょっとタキシード的な、なんか。おーやおさん、あヘンリ来た。ヘンリ来た、これガチかよ。いや久しぶりの結婚式場で戻って慌ててきたんだよ。あおさんおめでとうございます。素敵な結婚式になりそうですね。そうか、ヘンリーは会ったことはないけど、ビアンカの話ぐらいは聞いたことはあるのかな。10年間の間にはね、やっぱね。式の最中にカッコつけて失敗すんなよ、あおさん。なんかちょっと幸せすぎて怖くない、ちょっとねえ、怖くない、本当に。魔王とか来ないよね。さあ花嫁花婿のご入場です。さあ中へどうぞ。ほんと結婚式始まったんだけど、ヘンリー来たぜ、ヘンリー。うわあ、フローラもいる、あマリアちゃんもいるし、ヘンリーもいる。マジか、ヘンリーの前で結婚式できるの、もう最高かよ。でビアンカでしょ。2週目はフローラだね。本日これより。もう2週目とか言うなよ、すいませんでした。朝のビア館の結婚式を行います。それではまず神の誓いの言葉を。あ、なんじゃ、青さんはビアンカを妻とし、損なる時も辞める時もその身を共にすることを誓いますか。じゃあはい、誓わさせていただきます。なんじ、ビアンカは青さんを夫とし、いやちょっと、いやダンカンさん今いた、ダンカンさんいた、辞める時もその身を共にすることを誓いますか。はい誓います。なんだろうね、ちょっとパパのこととかあったら、なんかちょっと10年間とかいろいろあったからさ、すごいね、結婚までが結構早かったね。こうだって1ヶ月経ってないでしょ多分。では指輪の交換を。でこれが水のリングと炎のリングなのかな、これが。そうなんだよね多分ね。2人の夫婦となることの、お見せなさい例のやつを。好きね神父さん。誓いの口づけを。あーよかった、これはこれでなんか 2D でも、あ動く。おや青さん照れないでビアンカさんに口づけしちゃえよって、なんかちょっとなんか茶化してくんだけど、ヘンリーヘンリー茶化してくんだけど、笑っちゃう、なんかにやけてしまうわ、なんかこれいいのかな、
ちょっとなんかこうヘンリーの方一回行ってみようかなって思ったんだけど、分かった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 、青さん本当にあるのか、あおでこ誓いの口づけをした神よ、ここにまた新たな夫婦が生まれました、末永この二人を見守ってくださるますよう、アーメン、てんてんてん。いやごめん、ちょっとてんてんてんとか怖いんだけど、いきなりなんか BGM 変わったりとか。おめでとうヘンリー、ヘンリー、いやまさか出てきていきなりこんなにスピード結婚すると思わなかったね、10年間いろいろあったのに。青さん、ビアンカさん、どうぞお幸せに。青さん、奥さんを大事にしろよ。あ、ダンカンはいないよね、いないよね。こうして青さんとビアンカ本当に結婚した。お、そして夜が明けた。あ、ビアンカが元に戻ってる。あ、起き上がれる。おはよう青さん、よく眠れた、もうお昼近い時間よ、飲みすぎたのかな、でもなんだ嘘みたいに私結婚したのよね、青さん、てんてんてん。ちょっと年上だったよね確かビアンカってね。こんな2日ものですが末永くよろしく、もう幸せすぎて怖いな、なんてね、私らしくないセリフだったね、なちょっと怖いな。ずっとずっと仲良くやっていこうね。いやいいよ、ビアンカが仲間に加わった、あーよかった、うん、ビアンカが仲間に加わった。さあここからどうすんだ、壮絶ななんか人間ドラマを見せられてるようなさ、なんか陰謀すごいね。まあ俺もこうグーッと入ってるのもあるけどね、ドラクエ5はなんか特にこう今ギューってこう入ってるから。ルドマンさんに挨拶して行った方がいいわね。さあで天空の盾を、青さん2号少し重くなっているのに気づき袋に覗き込んだ。結婚記念にとルドマンが待ち伏に加わった紅白饅頭が入っていた。なんだろう、なんかの効果かな、なんか食べたら、うん、なんかほいっと紅白饅頭。青さんたちの結婚記念だって。さあ天空の盾をもらいに行きましょう。ワンワン結婚したわ。あ、なんでフローラを選ばなかったんだよっていうクーンじゃない、さっきまでワンワンごめんな、ごめんよワンワン、ワンワンごめん。さあでもって知ってますね、でこっからどうするんだろうねさあ行きましたよ、ご両人お出まし、うん、お出ましかい、なかなか似合いの夫婦だぞ、ありがとうございます。ヘンリーたちは今朝早く帰りになったが、あ、ちょっとヘンリーとこ行きたいね、ちょっとね、ルーラーですぐ行けるからね、いろいろ聞かせてもらった。なんでも伝説の勇者を探しているとか、そうそうそう、私から親に受け取ってくれ、あ来ました。さあ鍵を開けておいたから中に、よかった。これどうしよう、鍋の蓋とかだったらどうする伝説の勇者が使った鍋の蓋とかだ、んポートセミルにあった私の船も自由に使おう、船も使っていいって、かなり長旅にも耐えられるだろうからすぐに連絡しておこう。めっちゃいい人なのこの人ね。とにかく私は青さんたち、ごめんねルドマンさん、髪の毛のこといじってすまへんし仲良く助け合い、良い旅をな、ありがとうございます。さあさあ来ました天空の盾、よし来た、装備さ、でき、あ装備できないんだ、装備できないんですよ青さん、まさかできない、びっくりしたこれビアンカができたらびっくりするんで、ちょっと一回、ちょっと一回私天空の盾だけは渡す、青さん、鉄の胸当てで装備できねえだろって、いやわかん、まワンチャンね、ワンチャン装備、あーやっぱ勇者じゃない、まだね勇者のフラグが立ってないんだな、覚醒すんのかな。さあんで、あお母さん、今回本当にフローのことで心配なさらないでね、今に、あ、いや、あのね、幼なじみの子がいるんだよ。大好き。あの子絶対いい句してくれるよ。いい相手が見つかりますわ。最後にちょっと。さあ、こっからどうすんだろう。船に乗ってどこって言ったよね。船に行けばいいのかな。
ダンカンさんとこのフローラいないね。あれフローラがどこにもいない。あれかな、親友のとこでも行ってんのかな。いないね。ワンワンが下にいて、まあいっか、普通に。じゃあちょっと、いやどうだろう、あれかな、町の入り口に立ってるパティンかな。いやー、まさか本当に結婚するので、しかも結婚相手ビアンカかい。まさかの、いやビアンカが嫌だっていう意味で言う子じゃないよ。いやいやいや、フローラと戦略結婚はなんとなく、あれ違う、いない、あれフローラがいない。フローラちゃんがいない。え、これフローラってもうこのまま一生終わりなの。アンディの具合もだいぶ良くなし、一安心だよ。こう腰淡々と狙ってるな。このばあちゃん狙っとるぞ。あ、いない、どっちもいない。これどっかに行ったら会えたとかいう、そういう期間限定のやつとかないよね。なんかなんだかありそうな気がする。ない、外に出たらいたり、外に出たら始まんのかな、それか。あ、ない、どこにもいない。もう早く行けって。ちょっと待って、ちょっとほんと限定かもしれないじゃん。あれ、いなっしゃらない。別荘にもいなかったよね。あれ、どこ行ったんだろう。親友もいないんだけど。もういないってことなのかな。まあ、ちょっとあの、船に行きましょう、船。じゃあ。ちょっとあの、ヘンリーのとこ一回行きたい気持ちもあるんだけど。さあ、ここからが問題ですけども、ちょっと一回ちょっとね、ダンカン、いや、あの、お父さんのところに。ちょっとだけ行かせて、先。さあ、着きました。ちょっと、ダンカンこと、いや、あの、お父さんにちょっと、ちょっと、ご挨拶していこう。ちょっと。なんか変わってるか。ああ、立ってる。話す。おお、おかえり。青さん、ビアンカと結婚してくれたんで、安心して元気が出たよ。おお、マジかよ。ビアンカのことよろしく。いや、よかった。結婚して、ね、ダンカンさん。いや、あの、お父さんが、あの、ね、良くなってくれたら。いや、それはもう元気になってくれたらよかったよ。これなんかあれなのかな、作戦で、並び替えで、ビアンカ先にすると変わるのかな。おお、おかえり。あ、これ一緒か。一緒でした。一緒でした。一緒でした。これあれなのかな、動物だけのパーティーとかもできんのかな、入れ替えしたら。ね。青さんとか入れれんのかな、その馬車の中に。まあいいや、それはいいや。さあ、あのね、ビアンカのお父さん、あ、お母さん、ちょっと、これお母さんの墓だったっけ。お父さん元気にしているから、してるかしら。後で私の家に寄ってくれる、時々。あ、そっか、話してなかったね。さあ、眺めた。特に変わった様子はないようだ。これお母さんの墓だよね、確かね。ちょっと話しとこう。旅が終わったから、ここで暮らすのもいいんじゃないかな。もちろん、アオさんさえよろしければ。さあ、行きましょうか。にゃんにゃん、結婚したんだ。結婚したんだ。いや、まさか。いや。フローラと結婚、いや、結婚すると思ってなかったんだ、フローラとは。なんだかんだで。いや、これはすごいな。さあ、でもって、ポート、セルミ。さあ、行きましょう。で、船がちょっといただけるんですよね、船が。ちょっとあれじゃないの、モモが一番喜んでんじゃない、もう子供がいるようなもんだもんね、だってね。そうだよね。さあ、ポートセルミよ。はい。あ、待った、ちょっと。なんだっけ、福引券だっけ。なんか、ここのおばちゃんが。さあ、福引券全部で2枚じゃない。もう結婚したから運が変わるっていう。女の人もね、結婚して名字が変わったら運勢変わるって言うんで。あ、俺男だったわ。関係ねえだろって。では始めていいぞ。でんじゃない、ほら。あ、なんか色がちょっと違う。はい、おめでとう、後藤だって。1枚持っていきな。はい、もう一回行きましょう。始めていくぞ。出ますから。実況者ですから。持ってますよ、ここは。2頭来た！ファイト一発だって、なんだ？ファイト一発って何？ちょ、ビアンカ渡しておこう。はいよ。もう一回行きましょう。で、金色が出ますよ、金色が。まあ、何が、景品が何があるか分かんないけど。
あ、なんか色がまた違う。緑だ。4等だ。スゴロク券だって。じゃあまあ、ビアンカに。ファイト一発ってなんだろう。なんかもらったよ。ゴーグルまでたどり着けるか楽しみだって。1枚で1回できる。なんだこれ、やってみようか。蓋開けた。すごい匂いがした。ん、戦いの時仲間一人の力が2倍。あ、すげえ。なんかバイキルト的なこと。ちょっと何言ってるかよくわかんないっすちょっと何使ったりとか、ちょっとよく意味がわかんない。まあいいや、行こう。まあ行こう。で、船がもらえれるようになっているのか。これ船がもらえるのか。娘と結婚しなくても船がもらえる。すんごいな、懐のでかさが恐ろしいな。せっかかボトルシップを起こしちゃったよ。何これ、中のフラグかい。ボトルシップの売り場はこちらですよ。だってこれだけ丁寧に、うん、お値段はたった1000ゴールド。うー、なんか、いや入れとこうか。あー、なんか出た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 。まあ、全然関係ない話なんだけど、あのクロノトリガーでこんな感じでさ、ハイパー星肉っていうのを買って、なんかそれがなんかキーアイテムだったっぽいんだ。ごめん、違うゲームの話買っとこうぜ。音がしたね、今ね。音がしたよね。あんたか、青さんさんか。はい、僕です。さあ連絡をもらったぜ。さあこれん、これがルドマンの旦那の船だ。自由に使って乗ってくんな。いやー、さあ船です。ここで船をゲットできるのか。お待ちしてました。うわー、我々ワクワクしてます。だって船、あ、困った。いいよ、出していいんだけど。船内って移動できんのかな。出航だ。怒りをあげろ。砲下ろせ。うわ、すごい。これってあれかな、パパンと小さい時に乗ってた船だよね、多分ね。なんかこうすごいね、うん、なんか、うん、いろいろ。お、一言言っていい。お前ドラクエ5ハマりすぎかよ楽しみすぎだろお前。ちょっとこれもう10年以上前の作品だ。え、なんでこれリメイクされたのはいつぐらいだろうね。2002年ぐらいじゃない、わかんないんだけど。でどこ行ったらいいのこれ。さあちょっと行くとこがわからないんだけど、どこに向か、なんか、あ、降りればいいのか船って。あ、なんかある。あ、降りれた。なんだここ、なんかあった。さあ、あ、ワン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 、はっはっはっ、なんだ、あ、バニーちゃんがいる。結婚したのにバニーに目が行くっていう男ってそんなもんよねここはゲ、うん、コインを商品に変える交換所です。だってあれ1万もありませんね。これなんだ、ここスマイムレース。あーい、レースにかける。これでもコイン持ってないって。なんだここ、何ここ。いや、やめてきます。大丈夫です。さあポーカーの必勝法知りたくないかい。いや、ちょっと大丈夫ですあ、なんかちょっと偉いっぽいね。他の方に割れないように気をつけろよ。だってさあ、カジノ戦、あ、カジノ戦っていうのがあるんだ。いつも眺めてるばかりなんですねって。これ何、物語関係するの。カジノ関係物語に絡んでくるのってあんまないよね。あ、なんか寝てる。すんごいな今これ盛り上がってるんだろうね。だってさあ、何のもヒントもないから、井戸の中を覗き込んだ。さあ何かあるかな。あ、どうな、思い出した。あの温泉のところでなんだっけ、なんかの石を取ったら持ってこいって言ったよね、あのダンカンさんがいるとこね。あ、お父さんがいるところもうそれいいってさあ小舟に乗ってみよう。小舟に乗って、さあなんじゃろうかい。カジノ船、時間、あ、カジノか、カジノの船だって。幸運を呼ぶ船とも呼ばれているのよって。子供たちにすごく人気があるんですってって。もしここで結婚式を挙げることができたらてってってきっと幸せになるんでしょうね。だってさあ、これは普通に何にもないね。やめる。さあここはなんだろう、カジノにヒントってあったっけ。今までドラクエシリーズでカジノにヒントってあったっけ。ないよね。あ、でもな、ドラクエ11のマルチナのやつがカジノかな関連だったよね。
1枚が何枚とかいろいろ言ってるね。こいっと、あ、なんかちょっと光ってる、光るもののうちなんと1枚のコインを見つけた。だってどこにあるか、あ、ごめん、取っちった俺。取っちった。ここはなんかちょっと違うっぽいな。ここはなんかちょっとどうなんだろう。今日は負けてしまいました。ちょっと一回カジノぐらいやってみる。あー、なんかちょっとマーニャがいっぱいいる。マーニャがちょっと、あなたもそう思わない、ごめん、読んでなかった今おー、みんな顔一緒かよと思って、ちょっとグラフィックの方しか見てなかった。あ、なんかちょっとどこに、初めてがよく分かりませんの。さっき絵が揃ってコインがいっぱい出てきたのでどうしていいかしら。あ、あのビギナーズラックってやつだね、多分ね。それでハマっちゃうんだよね。遊んでみよう、一回一回だけちょっと遊んで、さあ、はい、行きます。俺ね、かけごとやんないからさ、ほいっと、ほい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 、当たんねえのかよ。ビギナーズラックの話しただろ今。気性の荒い人は今お手本です。あの掛け事はやめましょう。やめましょ う、 もう怒っちゃう人はやめましょう。やれちゃダメです。さあ、これはここは多分関係ねえんだな、多分カジノか、ただのカジノでしょ多分。違うのかな、どうなんだろうね。さあ、ということで、ですね、まあまあ今回はちょっともうびっくり展開もいいところですよね。びっくり展開ですよ、ほんと。まさかフローラと、まあなんか結婚式、いや結婚するとは思わなかったんだけど、なんか結婚はするけど、いいんですよ私はみたいな、あけなげな子なのかなぐらいにイメージがあったんですけど、まさかのビアンカと2つ、どっちかを、でもフローラを選んだらどうなってたんだろうね。まあそれもちょっと興味あるよね、やっぱね。まあいいですけど、たーということで、たーっちゃった。さあ、ということで今回はですね、まさかまさかの結婚ということで、まあこっから先どうなるのかまず楽しみですけども、今回はこの辺で終わりたいなと思います。まあ船を手に入れたんで、まあこっからちょっとね、行ける範囲がどんどん広がっていくんで、まあちょっとマップもね、ちょっとこのマップで行けるところに、まあ行ってみよう。あー、なんか下にもなんかあるね。まあ行けるところから、ここの近辺からちょっと当たってみようかなと思います。今回はこの辺で終わります。よろしければチャンネル登録、そしてですね、高評価お願いしますね。それでは皆さん、